たは焼肉に立派だったよ使う葉っぱはドンキホーテサンチョ派サンチョじゃねえやサンチョだサンチョ派ゴマの派それとも大葉派私は全部でーすそう雑食だからねえ関係ないね雑食だからこの髪が高くつくぞあーすいませんなんか前回パートもさもう喋るなって怒られたりとかさこうちょっと結構レオンさんにあそっかいろいろ宝物があったのに取り忘れまくってますねまあそんなこともありちゅちゅ仕方がないよねということでじゃあ登っていきましょうかえいだちゃーんおしゃべりしようぐるっぺぺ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 さあ喋ってる時のレオンの表情やいかにレオンあーすごい高骨の表情浮かべてる幸せそう彼女は時計塔に連れて行かれたはい今ならまだ間に合う救いたいなら急いではい、ありがとうございます。随分親切だな。素直に感謝すべきです。素直に感謝すべきか。そうだね。ええ、そうね。この会話が一体どこで繰り広げられているのかっていうところなんですけど、くるっと。はい。で、こっちに戻るとすると、ここさ、いるのかな全然ぶちのめさずに行ったけど。あ、でもちょっと待って。行くにしても、行くにしてもちょっと待って。はい、神長い。ウェルカム。で、要件は何だ。ティン。我ながら本当見事な腕だぜ。God bless Canon。あ、思い出した。なんで遊戯王のネタがこうパッと思いついたか。前回さ、喋ってたあれだあれだ。墓までを持って行け。だったっけ。あのアニメのさ、城之内シスってあるじゃないですか。また来いよ。あれがあのなんか20年越しに。なんだっけあのマリックの声優の人岩永さんだっけが城之内あの時はすまなかったなみたいななんか言ったってなんかそんなのが確かネタになってた記憶があるうんさあ果たしてあやっぱいる痛い食べてーそんな急に襲わないでーほらほらよしはいはいはいよしオッケーブチュさあ、まあ、ここに来たからにはだよね。ここに来たからには、やるべきことは、二つ、三つ、四つ、五つくらいある。ここででも古い鍵手に入れたからって。どうなんじゃろうね。あ、全然でもいなくなってるね。あ、やったら。オッケーさあでもまだどっかいるなんかハオトっぽいようなことものが聞こえたり聞こえなかったりテルテルし見知るみたいあーちょまともに進めましんあーでもいなくなってるねやっぱりじゃああそこは無視でいいのかなさあ果たしてここは一体どんな過酷な戦いが待ち受けているのかな?ああ、そうだ!こいつらいるんだった。一旦ちょっと無視してみる?ふっ!やばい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 。行っちゃってる行っちゃってる。行っちゃった女の子たちがいっぱいいる。まさか虫に生かされるっていう、そういうなんだ、来ないのかよ。おい、おい。待ってーおめえ、この野郎、そんなプレイは俺望んでねえって、痛い。やばいやばい、激しい。あんな連続で攻撃してくるんだよ。やばい。ちょっとこいつムカつく。よいしょ。虫。あ、ちょ、生きてるし、こいつ。あー、ほんで帰ってったし。で、金だったのかい。死体がくるくる。お手手がすごいことになってる。あれ?ナイフプレイとは?なんか前回さ、偉そうにさ、そういえばこれナイフでクリアするやつだったから頑張ってナイフでクリアしようと思ってるんすよとか言ってときながら、もう速攻で銃使ってるけどね。おビビったお前らそれはダメだって急に来るやん。よし、オッケー。もうこっちもギリギリできてんだよ。おいほら、おやすみなさい。邪魔だよ。じゃあ、邪魔っていうか、なんていうか、もう。
まだ来ているし。新しい宿主ってか？あ、もう、ちょ、おー、びっくりしたー。あんな両サイドからさ、なんかもう、意気揚々とこんなこっちに向かってきて、あいつ何したかったんだべや。いやー、ソサイエル。ひゃあ、あー、びっくりしたー。もう、ほんとに、早く卵を産みな。卵を産むまでさ、こんなことをしてる場合ではないで、粘るからさ。あー、これがママザウルスで、こっちがパパラッチョ。こんな立派なのになんであいつだけあんなひび割れまくったんだろうね。どういうことだ？お肌のケア忘れまくったのかな？まあ確実にお肌のケアはしてないよねっていう感じになっちゃってるけど。よいしょ、よいしょ。ほい。パコン。で、ここで金玉が手に入ると。ごちそうさまです。金玉別にいいんだけど。さーて。シャクレに卵を産んでもらおうか。シャクレ、シャクレ、シャクレ、ふっふ、シャクレ。ありゃー！え？シャクレ、シャクレ、シャクレ。卵を産むまで待ってみよう。産まなきゃ殺すぞ、ホトトギス。あれだっけ？え？泣かぬなら、殺してみせよう、ホトトギスだったっけ？違うな。え？泣かぬなら泣くまで待とうホトトギスと、泣かぬなら、え？何やったっけ？殺してしまえホトトギス。野蛮なことしか浮かばないよね。で、あと、泣かぬなら、ほにゃにゃらならなにゃらなにゃら。本当にこんなことをしてる場合ではないんですよ。やっぱグリフィンドールがあれなのかな？あ、なんか書いてるぞ。ボース・ボビー。やばい、スペイン語のはずなのに読めないぞ。スペイン語ってほら、あの、前もちらっと話したことがあるかもしんないけどさ、なんだっけ、ローマ字読みだから非常に読みやすいんですよね。あ、やったザス。でもやっぱりやっとこう。映えるー。そうなんだよね、そうなんだよね。まあ、ここの裏にはないからね、残念ながらね、ということで、使わないで装備しましょう。さあ、行くぜー！貴様なんか臭いんじゃー、セチェン！やった。面汚し。まあ、もともと面を汚してんのはあいつ自身だから、ここ通れなかったけど。二回目だな。逆から行って、あれだもんね。まあ、ここ、ほんと血だ。これ、レオンの血なのかな？俺、こんなところから落ちて生きてたんだぜ。ざまあ、見さらせ。よし、帰ろ。あー、待って、まだムシムシ、ムシムシパニックいるな。こっち来るのかな？あれ？ちょっと待って。おうおう。あ、いっ、ああ、めっちゃうにゅうにゅうしてる。でも残念でした。相手してやんないよー。でん。あいつらもさ、主人がいなくなった。主人がいなくなった影響で、村とかさ、あと、ここの城の邪教徒たちも、やっぱり、おお、邪魔しましたー。勘弁してくださいよー。はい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 。ってあー、代わりに壊してくれてありがとう。おお、勘弁してくださいよー。もうこっち回復相手もねえんだってばよ。よしぴょん。もうここのはしご登るときに何回こいつらに殺されかけたか。うっちゃって、来るいいよ。よー、やってくれたなって。あ、いやいや、いいっすよ。もうそれをやるのが私の仕事でございますからね。で、何から始める？救急スプレー買うことから始める。備えあれば憂いなしって。備えあれば憂いって仕方がないよ。よし。へまして死ぬな。いやー、もうへまして死にまくってんすよ、さっきから。ほい、クラフトで、ちょっとでも。やったー！ 15 発クラフト！あと9個しかないのか。よし、じゃあ行くかええ、ええ、間違えた。もうヘマしてるわ。もう速攻でヘマしてるわ。じゃあ行きまーす。小さな鍵をね、見つけたところで仕方がないからね。時計塔。待ってろ、アシュリー。アシュリー。待ちアシュリー。待ちアシュー。さあ行こう。さあ行こう。風に乗って、遥かなキック！ガンパウダー。
そこ音が鳴く音が木箱と、すごっ、あやったハーブ。そうなんだよね、50% アップしてるから、まあ、非常にありがたいっちゃありがたいんだよねって言ってるさ、ここオープンセサミスって言うとどうなる、あれチンチン打ったらなんとかなるんだったっけ、あ、ならない、あれあいつこっち向いてんだっけ、あそこにレバーってもうさネタでしかない、あ、特に何もないか、アイテムはめっちゃ落ちてるっぽいっちゃね、よし、まだ出てこない、あいつここにいるのぶち込めたいよね本当に。若干ちょっと大人になってるのが腹立つよねこいつ、ほらクソガキだったじゃないですか、あー目がいっちゃってるわ左のやつ、なんでここに火炎放射器やったのって、そいつをつまみ出しなさい、いやつままないで、つまむの乳首だけにして、クソ、お乳首お乳首だー、好き、ただの変態野郎じゃないか、こっちで、あ、来てるね来てるね来てるね、あ、やばいね、もうすでにあれだね、よくないことが起こってるね、ふいーよいしょー、よいしょ、危ない、びーよりゃー、盾かっち、あ、てておかしいってばよ、おかしいってばよ、燃えてるってばよ、ドゥン、ほいほい、よし、はい、あー、おめえだから、なんだろう、おっぱいが気持ちよすぎたのかな、うん、やっぱり大きい小さい関係ない、おっぱいは神だ、うん、我が神サラザーラとか、サラザーじゃない、我が神サドラとかじゃない、おっぱいは神だ、くそー、やられたね、シンプルにやられた、目の前にある梅干しをかじりたいけど、かじってる音がね、こうやって、あー、こっから。さあ、行こうか。どうしよっかな。もう、じじいいよ。くそ。こい。あー、こい。うれ。あー、ちゃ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 、失礼しました、失礼しました。ほい、ほい、ほい。あー、ちゃちゃちゃ、だから、なぜ反撃をしない、なぜ反撃しない。ほい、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 ほい。おい、あ、痛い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 、やばいやばいやばい、やばティックスやばティックス、ほいほい、オッケー、足がちぎれたらさよなら、キック、また来て、三角、この服を切り刻みたい、あ、小柄女子、あっち、おめえ俺の服を燃やすってか、図に乗るな、コアッパー、ていていてい、あれ、ちょっと待って、ああそうだよねそうだよね、女の子どこ行ったって思ったら一本強い、ちょっとあのカメラの角度がよろしくない、やっぱ首締めプレイがお好みなようで、で NEXT TIME IS 城之内勝也、やめて、城之内のライフポイントはもうゼロよ、次回城之内指数、違うな、ゴッドブレスキャノン、まだデュエルはできるわ、うんぬんかんぬんだって、あれとなんかどっかでキュイって言ってる、キュイキュイキュイ、わかんないよ、で、これどっかから向かってくるべ、あー、飛ばしてきてるね、危ないのがいるね、あー、出た、ちょっと発作が始まり始めてんな、まあ、もともとずっと始まってたんだけど、発作なんてのはさ、よいしょ、おいっ、あいって、おめえ、お前、接近戦ではあれか、ボウガンの方が早いってか、ほら、ほら、ほら、この服切り刻んで、Bカップさらけ出してやるよ、なんか何ヶ月か前にそれで炎上した YouTuber いたよね。J と J。うん。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。もうさすがにめんどくさいから、あいつだけは先にしようと思って。頭がいっちゃってる。で、昔はさ、ねえ、昔のコント番組とかなんかで言ったらさ、まあ昔と今を比較しちゃダメなんだけど、おっぱいさ、普通にだ、おっぱいお尻普通に出してさ、それを揉みまくる芸能人とかがさ、番組内とかで平気でいたわけじゃん。それに比べて、おっぱい聞くだけでもうダメだよっていう時代になっちゃったっていうのがさ、もうそんな制限しまくってさ、なんで自ら生きづらい時代してんのよってね、まあまあそんなことを聞かれる女性からしたらたまったもんじゃないけどね、俺もだってさ、自分のなんかその体のこととか言われたらさ、体はいつまでたっても自信がないから、もうなんでやねん、体は後ろー、
志村後ろー。シャガ、お前何しとんの。おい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 、後ろからちょっと後ろからとんでもなく危ないのがいっぱい飛んできてるんだけど。ガキン、あ、しないんかい。よいしょ、待って、よいしょー、ふっ、あぶり、ガキン、おら、腕は切り落とすものだんだけど、うっ、うっ、うい、いや、メリーしてくれい。よし、オッケー。足が滑った。うーたいだい、なんでやねん、なんでいいやねん。おかしいやろ、おかしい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 。武将せずに回復すればよかった。ふう、難しいね。頑張ってんだけどな。おお、どっから始まって、びっくり、すごいとこから始まったな。まあ親切設計じゃ親切設計なんだけど、おいしょおいしょ、なんでお前、なんで目の前のやつの蹴り倒されなくて、おめえさん一手出す。あべべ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 。よし、オッケーオッケー、なんかよくわかんないけど、とりあえず勝った。え、なんか降りてきた、なんか木の板にドサッと降りてきた音が聞こえたんだけど、気のせい、下、上、下、右、左、あー、こっちにいるの。もうおめえさん、めんどくせえな、この、あー、いいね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 。さあ、ギリギリまで、ほんと、クッパ大魔王様の罠だよ。さあ、降りておいで。さあ、こっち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 、まだかな、まだかな、まだかな、うい、危ない。よし、あ、ちょ、おめえこっちまで来ちゃダメだよ。よいしょ、オッケー。さあ、年齢の時間ですよ。くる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 、どえらい音が来てる。ほら、まああれだよね、レバー一本で落とすなんてのはまだまだ甘いよね。くっ、やばいやばい、どうしよう。よしよしよし、ふい、よいしょ、ちょっと君はタイプじゃないからダメ。ふっふっふっ、ガキン、ふっ、ていていてて、よし、オッケー。足は刻むもの、ハーブグリーン、いいね。来てる、めっちゃ目の前に来てたわ。ちょ待って、今気づいたけどさ、赤かったじゃんあれ。ってことは何回か人やってんだあれ。あ、その下がったやばいよ、その下がったやばいよ、大丈夫、ほら言ったじゃん、やばいよって。よいしょ、ほいほいほい、あ、痛い痛い痛い、あー、急にお発するしてんじゃないわよ。お元気ですね。ほいっと、あれ、ちょっと待って、もう一個落としてあげる、連続で落としてあげる。さあ、どんどん行こう、もっともっと行こう。これが本当のおもてなしだ。ちょっとでも隙間が空くと飽きちゃうからね。いいね、レッハー来た。はい、もう一個、ちょっと待って、よし、行こうか。おもてなしとは、真のおもてなしとはこういうことなの。つまりヒュッヒュッヒュッ、あ、いいね、なんかここに来てちょっと回復アイテムが結構いろいろ出始めた。この時はまだあれなのか、来てないんだね。よし、さーて、でここもう行くのはいいんだけど、もうね、残念ながらあのナイフで相手にしてたら大変なことになるので、もう援護射撃の雨あられになっちゃうから、もうちょっとね、ここは遠慮してられないというか、そんな感じだよね。気が利くね。あー、だけど、よしよし、え、あ、終わり、早っ、ほい、リフト、おっそ。さ
さ、果たしてタンポン、あれタンポンか、タンポンなんか少なくない？あ、そっか、クラフトする前に戻ったってことか。よし、ボーナス来た。あ、でも少ないな、どうしようかな。大変だな、大変だな、遅いな。あ、いいスター来てるんだ、スター。さあ、まとめておいで。まとめてきたところ、ダイナソーフライングした。あ、めっちゃ刺さってるわ。え、うー、あ、やばいやばい、来てる来てる。オッケー、お首ちょんぱ。ダメです。あー、くそ。あー、もうちょっとちょっとちょっと頼むって。こんな時にそんなの発動しなくていいから。今さら？よしよしよし、オッケー。やばいやばいやばい、弾もねえし、コントロール権もねえし。どっかにいるな、いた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 。おめカッチカチだぞ。あそこにある鉄格子が地味に邪魔すぎる。こいつか、頭買った。でも実はあそこに頭がないとか。あ、オッケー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 。あー、来たねー。あー、興奮せしめてー、お首ちょんぱ。オッケー、アーマー、くそ、アーマー、やばい。あー、あー、セクハラ大好き、セックちゃん、ハラちゃん、セックちゃん、ハラちゃん、おやすみなさいング。ほい、あれ、あ、ちょっと待って、ちょっと待てよ。ふい、課金キックまとめて。あ、やった。相乗りはお断りなんだけど、なんだっけ、あの感じの相乗りはお断りだけど、なんかあったよね、なんか相乗りって番組、なんかカップル誕生するのかラジバンダリするのかちょっと覚えてないんだけど、めっちゃ来てるわん。どん、違う、こっちこっちこっち。ほい、あ、あれ、あ、おお、お、お前は、お前は、た、盾が大好き、のりおくん。あ、き、き、あ、じゃあ、でも女の子か。女の子中乗りたかったな。ごめんね。バイバイ。足が滑った。足が滑ったら金も落ちてるけど大丈夫。あ、なんか来てる来てる来てる。あ、いいね。ちょっと、もうその黒装束覗いてさ、俺と一緒に、もう、あ、あ、あ、なんだ。こっち来る？おいで。おいでおいで。あ、来てくれた。やった。ふっ！へぇ、甘いなぁ。よし。これで、終わりかな。よいしょ。銀行庫。ここに、あ、なんか、一個。あれ？これ忘れ？うおぉ！来たね。なんだ、あんな感じになってたのか。黒いね。で、意外とね、これ、登った高さ、あれ？だいぶスタイリッシュだね、あいつ。意外とこう、登った後の、あ、じゃあ、登った後に、高さがそんなに実はなかったっていうね。さあ、ただいま朝の3時です。だいぶ明るいよね。スペインの朝っていうか、夜中というか、こんな感じなのかね。よし、じゃあ行くか。で、キャツラはめんどくさいから。ね、今回ね、難易度が高い時のね、この、CP の AI がね、すごい、命中精度がいいからさ、打ちのめしとかね、やばいのよね。ほんと、秒でやられてるからさ。よいしょ、ダコン。これ、いるって思うよね、いつもね。まあ、多分、初見で、ハメ殺しするためのあれなんだけどね。やっぱり、たくさんのプレイヤーをハメハメさせてあげなきゃいけないからさ。で、なぜか、出ていく。あんた、どこに、あんた、どこに隠れてたのよ、っていうね。うい。で、メレーのね、判定がね、邪魔だよ、あまりにも時間が短すぎるからね。さあ、100発で、なんとかなるか。シュロジュール。シュロジュール。いいよ、サラダール。最後までやってやるよ。よし、登る。さあ、城主様。果たして、城主様。城主様と戦って、果たして、ここまで戦えるかだよな。今回の城主様、ちゃんと強いからな。全然僕は喋れてないけどな。何がお望みだ？ロケットランチャーとハンドキャノンと、あとできれば
あのレーザーが欲しいっす。そんな価値ある品だって墓までは持っていけ。知ってる、墓まで持っていけないから辛いんですよ。はい、先に進む前にできることは全部済ましとけ。全部済ましとくよ。よし、行くか。赤らしい。そうなんだよな。さて、上司様がどれだけ強いかだよ。よいしょ。よいしょ、オッケー。あ、やった。回復アイテムがあれば、なんか。オープン。約束した通り、娘は確かに引き渡しましたよ。ああ、多分これあれだね。どうか。うん、この二人の体臭が臭すぎて、ちょっとアシュリーをもうマスクして、ちょっとでも匂いを緩和させようっていう気が満タンのあれだね。これしかもさ、レオンがちょうど来たのを察したかのようにクラウザーもあれだね。しかもここでクラウザーが振り返らないっていうね。うん、あの時と何も変わっちゃいないっていう絶望とともにですね。ミスターケネディ、さあ今回のミスターケネディは短期だから、喋りすぎだ。すぐに手出すよ。まったくつくづく、ね、これで全然死なないっていうのがすごいよね、こいつも。こいつも。ああ、鼻の調子が悪くなる。うえさあ、元気になってきちゃったよ。大丈夫かな。ご覧なさい、ご覧なさい、主より与えられた力、神の力を。こんなの与えられたところで何に対して喜びをこう感じるんだろうね。ただただのへ、うえなんだ。あーでも確かに欲しいかも。だって口から銃出せるってことはさ、もうすぐにあれでしょ、やばいやばいやばい、ここにいたらまずいんだよね。あなたの見せ場は終わった。そうそう、口から銃出せるってことは誰でも石油王になれるってことだもんな。三流の客、俺は石油王になる。あれ、いや、抗うも何も、おめえがまず抗ってんで。青パックンチョー、待って待って、ちょっと待って、ちょ、ボスと戦う時くらいはまともにちょっとプレイさせていただきたいんでごわす。ボレロですか。タラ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 タタラ、オー。ああそうですね、上座から下座へ、あ、下手から上手。あーなんだ、サラザールの子供がお口パッチ。あ、ちょ、待って、ピョーンと飛んでるタイミングで食らっとったぞ、今。ちょっと、それはないんじゃないですか。やった。で、どこ行った。あ、いた。おい。聞いたんかい。なんだ、聞いたのか。じゃあ、雑魚じゃん。あのね、なんとかかんとか、うっしょーってやつ、だいたいね、本当だからね、もう、うん。ちょ、なぜ、怖い。すごいご機嫌だね、上司様。あいちゃっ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 ちゃ。ああ、まず君がファントム？アルガル、じゃプルガルチト。プルガルチトってなんだ、後で調べておこう。来い。ああ、でもなんかプルって引っ張るだからやだな。俺、プッシュガルチトさんがいいな。ほい、ちょっと待って、もうなんでこんな重いんだす。そらそうなるがいな。バレリーの変拍子、あ、やばい、あ、ちょ、どっちかっていうとね、337拍子が好きかな。なんでやね、おい、ほら。俺はね、自分の意図しない操作が出始めた瞬間に急に柄が悪くなるって言ってるよ。なんだ、なんで素材やる。どこ行った。あーもう全然ダメ。もうまともにこいつの方も向いてくりゃしない。よいしょ、あっちか。ああ、いや勝手に壊したんじゃなくて勝手に壊れたんですよ。いやー、あなたの方が間抜けだからいいよ。おー、嘘！いや、そうだね、三文芝居って言葉を使っていいのは
お前かキングヌーくらいだな。くそー、ラモンのガンシャにやられた。マジかよ。ナイフの脱出。あれ、なんかちょっとこう、避けるコマンドとかも出ずにこうやられるっていうのは、ちょっとまあ、なんだろう、いかんともしがたい腹立たしさを感じるよね。まあ仕方がない。俺の実力がその程度だったってことで。ということで、もう遠慮しないです。もうこっからは、はい。ぶちのめす！あ、これ出てくるかな？あれ？まさか。うっそー！レッドハーブなくなったー！どうです？どうもこうもあるかいな。おい、どっか行くんかい。あんだけ戦ってあげたのに。あなたの脚本なんかどうでもいいっすよ。三流の脚本だな。三流。ならば見せてもらいましょうか。一流の脚本。まあ、ここでその一流の脚本をあなたの脚本に書き換えていいよっていう優しさがあるよね。ラモンにもね。いや、ちょ、本当に重いよ。ああ、うんちか。おい。あ？かわいいね、あの足だけがさ、右足か左足か分かんないけど、右足か左足だけがこうちょろっと出てるっていうのがなんかかわいいよね。違うんだよ、俺はさっさとこいつをぶちのめしたいんだよ。ぶちのめしたいのにさ、あいつがなんかもう、私この中が好きなんです、ネクラだからって、俺と同じみたいなこと言ってんですよ。まあ、やった。そう、レッドハーブが欲しかったんだ。ただそれだけさ。あはは、うらてめくそったれ、なめんじゃねえぞバーロー。約束し、もうあれだね、遠慮してらんないね。うりゃ、よし、全然食らってねえ。そう、あなたの脚本もだ。もうてか、まあもういい、 このやりとりは回った。あーだから、あーだから、どこ、大変だけど必ずぶちのめす。来る、おいで。こいつもでもあれなのかな、こういうパターンあんのかな。小さきものいつだってかゆらしいって言うけど、おめえが一番小さいかな、ここに出てくるのは。やばい、このままじゃ食われる、誰か。あー、なんだ、嘘か、かわいいな。小さきものの嘘はいつだってかわいいものですよ。そんなバカバカなこと言ってないで、まだ余ってんのか？余ってるね。よし。おや。ああ、プッシュガルチドでお願いします。あれどこ行った？行った。ああ、生きた。もう、ダメかと思った。生きてた。ギリギリ生きてた。おい、お尻。お尻おいで。おい、ちょっと待って。やばい。私と一緒に踊りませんか。うふふ。ちょ、振り返って。あれ、なんかあそこに青があるぞ。え、なんであそこに青？怖い青。どこ行った？あ、いた。こいつほんと自由だな。あれだな。では、バイオ4の時は、まあ、なんか、固定あっちいたんだ、そういえば。自由がなかったから、やっぱり、こう自由を手に入れて、こいつはしゃぎすぎてんだな。お気に召すまま、気の向くまま。これ。お気の召すまま、気の向く、やばい。もう食べられたくない。うえぇ、石油をいっぱい発射してきよう。そうなんだよね。やばい。ちょ。引っかかってる。そうなんですよ。楽しみすぎてさ、多分実況してた中で一番はしゃいだかもしれない。ほい。そう。さあ、卵アレルギーちゃん、暗い卵アレルギー、
ギャー、お助けください。まあ僕だったかな、僕だったか嫁さんの弟くんだったかちょっと忘れたけど、卵アレルギーだったんだ俺。なんか大豆か俺は。うん、えちょっとあのみんなえってなってるかもしんないけどね、うん、誰がまともに戦うなんて言った、あんな臭そうなやつ、臭そうなやつ、ごめん、臭そうなやつなんて失礼だね、臭いやつだね。まともに戦ってたらね、やってらんないですからね。うわー、もう体力が限界だわ。はい、卵アレルギーになった人間の末路はね、もう左手しか出てこんのですよ。これ左手本当に、あれ親指あるこいつ、あれなんか逆じゃない、手の向き、これ右手だよね。あれちょっと待って、これもあ、ちょっと右手が2つある。本当に？うわー、ライフル持ってきたいね。けど無理だもんな、これ。これ右手だよね、どう見てもね。で、こっちも、右手だよね。あれ？これ左手？これ左手だ。あれ？右手と左手が逆になってる。え、でも、ラモンの顔こっちにある。え？どういうこと？右と左手が逆、右手と左手が逆になってたんだっけ？アシュリー、やっぱり化け物だったんだってそうだね、アシュリー急がないとね、その右手とか左手とかクソどうでもいいこと言ってる場合じゃないよ。よし、で、そうなんですよ、この後の戦いがまだ待ってるんですよ、私には。チャカン、さあ果たしてこの後どうするかだよな。降ります。いやー、今回ちょっと長いパートになったね。まあ、たまにはね、長いパートも、シコシコとやっとかないとね、うん、いけないですからね。よしよし。さてさて、降りて、降りたよー。たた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 。さよなら、バイバイ。どこへ連れて行く気だ？島です。よくあれだね。まあ、エイダもさすがスパイだっていうところでね、連れて行くところがどこかっていうのはちょっと分かってたんだもんね。そこに、ね、連れてってくれてるっていうのはね。よいしょ。めっちゃプルプルしてる。これでも裏から回れないのかよ。ガキーン、よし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 、いいねいいねいいね、やばいやばいやばい、お互いにわたわたしてる、お互いにわたわたしてる、やばいやばいやばい、ほい、その隙に裏に回って、ほい、攻撃範囲がむずい、ガキン、おりゃ、よしオッケー、いいね、あーどうしよっかな、もったいないな、こいつで行くか。構え！発射！もう一発！もう二発！よし。まあ、第一戦、あ、やった！第一戦をちゃんとやったんで、もう許して、あ、てか、やったって言うけど、回復薬一個しかねえんだな、これな。どうした？急な腹痛か？脇腹を抑えて。そうなんだね。急な腹痛と頭痛がね、やっぱね、人間を襲われる感じになっちゃうからね。あれ何なんだろうな、俺もさ、なんかもう4、5年前か、あれあったあった、4、5年前からもうずーっと急に左が頭痛起こるんだよな。偏頭痛なのかな。 MRI 検査もやった時にさ、異常はありませんって一応言われたんだけど、ガキン、あれ、あ、今度は横についてる、あー、てちゅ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 、あ、やばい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 、始まった、あぶれ、よし。よし。まあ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 、花子があるからこっちで行く。ほい、おめめちょんぱい。これで、あれなんだね。ひるんでるときは、チンチン引っ込むんだね。チンチンじゃない。よし、オッケー。でん。あー、なんとかしろ。大変だった。もう、操作ができないという大きいハンデを抱えながらも、無事なんとか、
いやーマジで大変だったわ。これでなんか作れるものある？今はまだ作れないね。じゃあ行こっか。さあ70発までになっちまったよ。つうわけで本日も動画ね、最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。ちょっと長いパートになったはずです。あの収録時間ちょっと見えてないからわかんないですけど、まあね、なんか上司様にやっぱり2回食われたっていうのは、さすが上司っていうところで、お姉ちゃんそのおっぱいちょうだい。いや、おっぱいもらったところで何にも仕方ない。ちょうだいはおかしいな。うん、揉ませて4回ね。1発目やられて2発目、あれ1発目あれ俺どこで死んだっけ。一発目が時計塔だったよね。で、あ、そうか、二発目も時計塔だ。で、三発目、四発目があれだ。思い出した。はーい。ちゅうわけで、今回のね、動画は以上とさせていただきます。楽しかった！うん。ということで、次回、孤島編始めていきますので、明日もぜひご覧ください。チャンネル登録ボタン押してお待ちいただけたら幸いです。ではまた次回パートでお会いいたしましょう。バイナラ。